私も昔はその舞台を目指した。でもなかなかチャンスに恵まれなかった。いや、実力がなかった。だけどそこで輝く人たちはやっぱり本当にかっこよくて、私もどうにか関わりたいと思った。どんな形でも構わない。とにかくその舞台で輝けますように。これが今の生きる意味だ。これが今の私だ。Around to be the shame of all my scars.